been some time now. Here's to moments time can age. Relax, sit back, relax, sit back, relax, sit back, relax, sit back with me. Welcome everybody, welcome downtime. 今日はちょっといつもと違う場所で撮ってます。まあね、なんでここで撮ってるかっていうのはね、もう少したら分かると思うんですけど、Everybody, welcome our guest for today, the local Pints. Let's go! イエーイとりあえずここでなんで撮ってるかっていう説明の前にちょっとやりましょうか。やりましょうか。 Let's get your beers. Hey, cheers! Cheers! 乾杯！サルーテ！君は人というわけでというわけでもうカット入ったね今ねというわけで、じゃあなぜここで今日撮らせてもらってるのかちょっと説明してもらっていいですか。はい、我々ザ・ローカルパインツは、今ここにいる、三越前日本橋にあるブルワリー、クラフトロックブレイングのハウスバンドとして、2022年から、活動しています。ローカルパインツってどういう人たちが集まってんのかなっていうのが面白いからさ、みんなバックグラウンドが、だから Who are you っていうね、そう二人ともにちょっと聞きたいんですよ。いいね、じゃあちょっと自己紹介していく中で、世界一クラフトビールに合うバンドをやりたいよね、っていうところでバンドを組もうっていうところから始まりました。なんだったら俺ダウンタイムに出たことある。そうだよね。もともとねバンドやってたんだけど、改めてこうバンドをやるっていうこう話が出て、そうだね、そういうバンドをやるってコンセプトができて、じゃあボーカルがいるよねって中で見つかったのがこのかなこでございます。かなこでーす。私はクラフトロックのトールさんが経営している飲食店がいっぱい東京にあって、日本全国にあって、クラフトビアマーケットってお店も系列店なんですけど、そこの高円寺店っていうのがあった時にオープニングスタッフとしてバイトしてて、でその頃から別で音楽をやってて、トールさんに私も音楽やってるんですよって自分の音源を送ってって、でそもそもクラフトロックしたのはクラフトロックフェスの1年目だし、なんか何かとご縁感じながらも、別の道を歩んでて、でふとした時に徹さんから「かなこちゃん久しぶりバンドやんない?」って来て、それが今です。そうですね。ローカルパインツのサウンドがあって、例えば誠は昔のバンドちょっと違うサウンドだったりとかするんですけど、メタルやってたからね。ちょっとどころじゃないよね。全然違うね。真逆。かなこさんの昔のそのローカルパインツをやる前の音楽活動っていうのは、そのジャンル的にはどんな感じのジャンルだったんですか？私は結構高校生の頃はアコギ持ってシンガーソングライターみたいなことをしてました。かなこね結構いろいろやってんだよ。やってんだよね。バンドもやりつつそういうバンドもやったことがあって、なんか当時そのすごい高学歴な男の子たちと学生時代バンドやってて、なんか今でいうそのペントハウスみたいな感じ、男女混合でなんか頭の良さそうな人たちのバンドインテリ系のそうっていうのもやってたことがあります。別に今頭悪いとか言ってないから言ってないから飲めばいいですか？言ってないから誠大丈夫だ。うち来て泣けばいいよ。抱いてもらっていいですか？抱いてやるよ俺が。そういうね、なんか結構素養がすごいんで、曲も作れるしね。そうですね。あと作曲で家として楽曲提供とか、そこのパワーはでかいからね。そう自分のものじゃなくて、アイドルとかお笑い芸人さんとか乃木坂とかね。すごい。じゃあいろいろその作曲だったりソングメイキングっていう意味ではずっと携わってるっていう、そうですね、やられてるって感じなんですね。そうでもすごいやっぱローカルパインツ入る直前とかはなんか自分かなこって出てくっていうよりかそういうソングライティングとか、あと CM の歌を歌うとかが多かったから、なんか自分が出せなくてすごいもどかしい時期だったので、なるほど、すごいなんか神の声のようにバンドの誘いは、天の声とかね、聞こえた。天の声とかね、はい、天の声ガサガサですけど雨降ってきたってやばいね。ここで少しお知らせです。
ダウンタイムではパトリオンページを開設してます。パトリオンとはサブスク型クリエイター支援プラットフォームで、世界中のクリエイターとファンが愛用しているサイトです。簡単に言うと、ダウンタイムの月額クラウドファンディングプラットフォームで、私たちもリターンとして毎月限定コンテンツを配信していくっていう形になります。ダウンタイムを応援する新しい形として、ちょっとでもチェックしてくれたらめちゃくちゃ嬉しいです。お願いします。それでパトリオンにはどういうコンテンツがあるのかっていうと、本編終了後にダウンタイムチームこの3人で撮るアフタートークをメインに、撮ってみてシェアしたいけどもメインチャンネルとはちょっと雰囲気が違うなっていうコンテンツを集めて、ダウンタイムをよりディープにバックステージパスみたいなコンテンツをアップできればなと思っています。興味があるなっていう人は概要欄にあるリンク、それか patreon.com/downtimejp をチェックしてみてください。よろしくお願いします。 Alright, let's get back to the show。 日本のローカルパインツのじゃあ作曲プロセスの話になるんですけど、基本かなこがなんかお部屋でふんふんふんってアコギと歌のボイスメモを送ってきてくれるんですよ。遺言していいですか？今私が死んだらどなたか私のボイスメモを消してください。めっちゃ大きい話になりましたね。本当に死んだら一番消してほしいものはボイスメモだから。いやぐらいねマジでいっぱい貯めてるの。誠がツイートしちゃう。一個言っていいですか？マジアウトプット王だから、アウトプット女王。なるほど。マジですごい球数すごいのよ。こんなん思いつきました、こんなの良くないですかがすげえ来る。なるほど、素晴らしいですね。ちょっとちゃちゃ入れると、かなこちゃんが入る前はなんかその最初の2曲ぐらい、1曲ヘイジでなんかこうどうやって作っていこうかみたいな話をしてて、そう礎がね、かなこちゃんが入ってくるっつってなってからもうババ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 ッ早いよ本当に。すげえみたいな、V8 エンジンだわっつって止まんねえっつってブローンみたいな。そう、その01があって、それをベースに叩いて、10ぐらいになったら、ちょっと天の声の方と一緒にそうだね、ビルドアップしていく感じ。そうですね。うちの作曲プロセスでいくと、じゃあまずかなこが、01からの10をします。10、100をこの天の声と私、ソルトベイ石田がこれでねはい、この曲はこう食べたいなっていう味付けをします。この曲はちょっとミッドウエストエモをこうちょっとまぶしつつ、ここはなんか往年の MTV バイブスで食べたいなっていうのをまぶすみたいなプロセスですね。でトールがいいね、あとこれもあった方がいいね。そうですごいリファレンス、こういうのもこういう要素のここのとかを入れるといいねみたいなリファレンスを聞きながら話して、この音色だねとかで味付けしていく感じです。インとアウトが整備されてて、インはまあじゃあかなこ発信、彼女のやっぱキーとか歌声のいいところ、あとビールに合うか合わないかみたいな、そこももう基準があるので、でそれが始まって、でアウトになった時にまた同じビールに合うか合わないか、どんなビールに合わせるかみたいなこうペアリングのとこのこれだけでできてるんで、あとはそのまぶした時に俺はなんかこうカルチャー精査っていうので、これはクールかクールじゃないかっていう、そこは俺結構大事にしてて、そういう面ではもうずっと前から思ったけど、そういうサブカルチャーに関してはもうものすごく敏感だもんね。大好きです。しかもディープにいくし、理解があるっていうか、本当になんかその知識はすごいいっぱいあるから、もうそういう意味ではそこの役目としてはもうベストマン。ありがとうございます。みんながこう共感しやすいもの、俺もう尖りでいっちゃうからさ、その経歴的にそう前やってたバンドとか自分の文脈、やってきた音楽的文脈でいくともう尖ってなんぼで生きてきたからさですよね、うちはね。その中でやっぱこうコンセプト的になんかそこみんながこう咀嚼しやすいものをくれるから安心してかけちゃうの。なるほど。安心してかけちゃう。受け取る怪しい粉かけちゃう。
なんだっけ怪しい子なの黒目ねの黒目の怪しい子なんかなんかそう最近ライブをやった時に、徹さんが喫煙所行った時に、お客さんの言葉で聞こえてきたらしいんですけど、ロなんだってーカルパインツってさ、あれボーカルがポップだから成り立ってるけどさ、めちゃくちゃゴリゴリだよねみたいなことをまあ若干そうなんか言われてたらし見た目がくゴリってるやつて、いるからなんか実はサウンドゴリゴリだよねみたいな、あれボーカルがポップだから持ってるけどさって言ってたらしくって、ライブハウスの人がでもうまい例えだな。そうバレちゃってるんですよね。それもにじみ出てるところでちゃんと韓国さんがそこを制御してるとか、ちゃんとそこをマイルドにしてくれてるってことですよね。あ、じゃあそういうことなんだよ。めちゃくちゃいいで、そのちょっと話につながるんですけど、ローカルパインツが勘違いされてるなって思うところって何かあります？おお、なんかまさに今ちょっと思ったんだけど、やっぱ前歴から前歴逮捕歴じゃない。なんか悪いことしてたみたいなね。ゼロ何回言ったんだみたいな前からやってたさ、これのこれのこれの危ないね。やったバンドから行くと、なんかこう久しぶりに会った時、なんかまこっちゃん爽やかなバンド始めたらしいじゃんとか言われるけど、そう全然そんなことね。これはピー入れてください。そう俺はなんか全く同じバンドで同じマインドでバンドやってて、メンタリティは変わらないし、ただ音が変わっただけで別に柔らかくソフトになったわけじゃない。そう超ハードにいってるってことだよね。今もそのみんなのためのバンドであり、俺も自分のためにやってるから、そう自分がやっぱいいと思えないもの出したくないし、俺はジャケットもクリエイティブも全部自分でやってるから、そのアートワークとかもいいっすか？どうぞどうぞ。なんすかあれ生まれた。 The first はい batch この baby。アルバムのジャケットとかも自分でやってるし、すごいね。なんかそれでどっから出したの？どこパンツの中からやっぱヤンキーはお腹を殴られちゃいけないからここに少年マガジンを入れてるんですその要領で今日殴られちゃいけないんでローカルパインツの CD を入れてました。今日危ない人いっぱいいるから。危ない人いっぱいいるから一緒にどこどこ中のやつらが来るかもしれない。ちょっとここでやったのね。話が飛び飛びになりましたけど、いえ作ってる俺からね。は自分のクリエイティブは自分でやるし、自分でけじめをつけるし、やっぱそこはそういや本当になんかでも分かるよ。すげえ分かる。分かるでしょ。分かる。俺本当にそこマインドパンクだから、自分のなんか俺のアートがダサいって言われたらそれまでだし、そう俺もその別にその土俵を変えて、ゲーム配信っていうのをそのダウンタイムでやってない時ずっとやってたの、だけどやっぱそれってじゃあ別にパンクでやってなかったのか、ケンは別になんていうのネットの世界に行っちゃったんだって言われたとか、その俺を知らない人がそういう風に見て来た時もあったけど、結局マインドセットは同じなんだよね、なんか間違いない。ハードコアは精神性だし、別に音に現れることもあるけれども結局のところ感情だから、誰かがめちゃくちゃキレてたら、普通に平常心でポーカーフェイスだったらキレてるって分かんないし、でもここ込み上げてるこう青い炎みたいなのは持ってるわけじゃんみんな。そうだよ。だって俺ハ同じなんだーネームの時やってなかったけど、マーチャンダイズも自分でレターパック買って発送してるし、全部その時やったの全部俺がやってるから、そう超 DIY バンドだよ。言えてないよ。やっぱりDIY バンド。Do you 危ないね。 Do it 一回飲みます。いやでもそれすげえ伝わってくるわ。めちゃめちゃ DIY バンドなんで、だから今が一番ハードコアでありパンクだと俺は思ってて、なるほど。そうだからなんかそのまこっちゃんソフトになったねとか言われたらみたいなまた編集っぽいとかまた編集多くなっちゃうね。なるほどって思ってると。はい、そんな感じ勘ですかね。違いされてる話で言うと、誠さんもう一個よくの日本人離れあるね。よくねおお来たこの話題。ねはいはい。別に離れてないとかじゃなくて、超大和人よ。そうだよ。なんでジャパニーズだね。俺たちがこの音楽やってなんか日本から離れてないとか、離れるって逆に何みたいな、日本からこの音楽が出てよくない？めっちゃハードコアで音楽が日本人離れしてるって言われてる。そうで多分褒めてくれてるんですよ。すごい褒めてくれてるんだなって。英語上手だしね。そうでも私純ジャパなんで、ちょっとそれるかもしれないですけど、AC と触れ合うきっかけというかで自分も書きたいってなとか、英語っすよね。英語はもともとすごい好きで、留学経験は全然なくって、ないんだ。小さい頃からディスコを聴いて育ちました。ルルルル
トゥルルルとか聞いて、はいはい、To be real とかとかを聞いて育って、で自分で好きになった音楽はそれこそ宇多田ヒカルが最初だったんですよ。なるほど。だからめっちゃペラペラじゃないですか、はいはい、もう全部憧れの対象が英語喋れる人で、なんか割と必然的に英語は好きになって覚えました。でどうやって英語を勉強したのって言われると、ね、そこから覚えましたってならないんですもん普通。今のすごいことだからね。音楽を聴いてあれこの人英語喋れるだろうっていう感覚なんですよ。なんかね最近ケミオとかもすごい言ってるのがシャドーイングなんですけど、私もセックス&シティをひたすらシャドーイングして、はいはい、シャドーイングってちなみになんか彼女たちがやってることをやるみたいな。セリフとか。そうドラマで言うと例えばシャドーイングはまず日本語の字幕で見てストーリーラインを覚えた後に、はい、英語の字幕で見た時に分からないことを全部調べて自分のものにするまで次に進めないっていうのをやった後最後で気になる言葉は音読、シャドーイングって音読なので、はい、セリフの真似する、はいはいはい、で最後はもう何もなしで見て分かるか確認してから次の輪に行くみたいな。セックス&シティ1話30分なんでギリ頑張れる長さみたいな。1話単位でそれやってたの？1話単位でめちゃくちゃハードコアじゃないですか俺たちよりハードコアじゃんそこに関してその自分のねでもめっちゃハードコアで探していく。クラフトビアマーケットで働いてたって言ったじゃないですか。でその頃に結構自分の英語が完成してて、私実はクビになってるんですよクラフトビアマーケット。なんでぽいクビになってるんですよね。一番の理由は当時私 YouTuber をやってて、はいはい、海外アーティストに取材をしに行くっていう YouTuber をやってて、海外アーティストが来日するたびに急遽シフト変更しなきゃいけなかったから、お前も来なくていいっていうのが決定打だったものの、そもそもの勤務態度が悪すぎてっていうのも外国人が来るとめちゃくちゃ話しかけて酒をおごられまくってるだけの女だったんで働かねえ子いるって、結果絶対ドリンクは出てたけどね。そう単価はアップするが自分なんか回転率を上げてないみたいなでコンテンツも良かったけどみたいなことですよね。なるほどね。なんかそんな感じでなんでクビになりましたでもトールさんはちゃんとそこじゃないところをちゃんとこう見ててそう役割をちゃんと与えてくれて、今ここでこうやってやってるわけだね。ちゃんと見てますね、はい、それで今があるっていうね。そう、俺はどこでも評価されたいからこのバンドは英語でやりたいし、英語で歌えるこの人を選んだっていう。ローコパインツの2人の一番好きなところって何？大人みんな。はい。だから俺も2回目のバンド、だしかなこも2回目の音楽生活、なんか全て全部分かった上でこの音楽生活に臨んでるっていう姿勢がいろんなことを話せる材料になってるよね、そうこれってこういうことだよねって言葉が少ない言葉で理解し合えるっていう。大人、そうね、なんか近いかも。私もでもなんかハッピーであることにこだわってるとこかな。素晴らしい。それは私たちというお客さんという私たちだけじゃなくってバンド内もそうって感じかも。すごい前提がお互いリスペクトなんですよね、私は誠さんに対してやっぱ今までのキャリアとか重ねてきた音楽の絶対値もだし、持ってる引き出しとかセンス、リスペクト。徹さんはまず社長としてもまずそうだし、なんかやっぱ決めるとか気概とか男気はもう一番だと思ってるから、それはバンドでもバンド以外でもこう決めて勝負するみたいなのは一番チャレンジングな人なので、それこそバイトする前から思ってて、で2人も何らかの形でボーカルとしてすごい姫として見てくれてるのには理由があるのかなって思っててなんかお互いがリスペクトの上で成り立ってるから、お互いがお互いのこう人生でハッピーになるようにバンドを続けていこうねって思えてるのって、なんか今まで音楽とかバンドを続けてきて一番難しいことだった気がしていて、めちゃくちゃ思う。今やっとこの状態に慣れて続けられてることってめっちゃ今っぽく言うとサステナブルだと思うし、なんか一度も解散とか休止とかそういう言葉がこの2年間続けてきて、やめたいとか思ったこととか本当にもう1ミリもないです。できなくなったらさ休めばいいしね。そうね、なんかそう脱退とか休止とか、解散みたいな言葉は今のところ走り続けた中で
私はこれっぽっちも見えたことはないって感じ、もう一問の質問があったんですけど、ちょっとねもう答えてるなと思ったのが、ローカルパインツのユニークなところってライフワークとワークライフがちゃんと両立してるバンドだと思うんですよ。確かにあんまこう例えば誰かが、バンドやるでもバイトは全然関係ないところでやってるとかあるじゃないですか、仕事とかでも。そうだね。でもワークライフとライフワークが一緒になってるからこそ調整しなきゃいけない部分ってあるのかなって聞きたかったんですけど、なんか今のかなこさんの話聞くとめちゃくちゃバランス取れてるような気がして。そうだね。かのこもまあ実際そのどっちだっけ、ライフワークワークライフ、まあどっちもそのワークライフだったら、ね、まあ仕事ででも同じその飯食うための方の仕事で言うとすげえ頑張ってる、そっちもやっぱ頑張ってるし、だからこそまあ時間を作ることもできるし、なんだろう、どっちも真剣っていうか、結局そういう人じゃないとやっていけないと俺は思うんだよね。そうで、それを分かってる上でできない人がいっぱい見てきたじゃない。そうなんだよね。だからこそすげえ強えバンドだなって思う、結構ね、なんかそこは奇跡だなと思っていて、なんかそのここでなんかもう泣き虫だからこっちもうなんかめっちゃガツガツいけるみたいなさ、パターンもあると思うんだけど、うちはなんか奇跡的に3人ともバランスを取れる人だったので、3人のバランスもいいし、3人それぞれの、人生のバランスも今すごいいいっていうのもあって、でもし崩れたとしても別に休むこともできるから、そのなんかフルで行こうぜみたいな感じじゃないし、なんかこうバンドのその持つドライブの色がちょっとみんなとはその例えば今からバンドやります今からっていうドライブはあるんで、もちろんモチベーションでドライブはあるんだけど、色が違うバンドだなってすごい思う、見てて。そうかも。なんかあとは私は結構情が深いって言ったらなんだろうな、なんて言ったらいいのかな、なんか人の気持ちにすごい引っ張られるタイプだから、今すごいいい意味で来てくれるお客さんとか、いつも見る顔、新しい顔にすごい引っ張られて、なんかやっぱそこのバランスが崩れそうになってもすごい支えてもらってるって感じはすごいするんで、メンバーもそうだし、気がついたらお客さん増えたもんね。増えたし、めちゃくちゃいい、素晴らしいね。なんかそうで、やっぱ多分姫って自分のこと言うのも多分心のどっかで姫扱いされたいんだろうなって思ってて、なんかその自分の人生の中で足りないピース、割とねその強めだから茶化される側なんですよ、プライベートって、姫扱い別にされないから、なんかその人生の足りないピースもうまくはめてもらってる感じはして、すごくお客さんもメンバーにもサポートしてもらってる感じがあるんで、なんか今すごい自分の人生のこう自分が自分として成り立ってるピースの中にすごい今うまくフィットしてもらってる感じだから、なんかヘルシー、いろいろ本当に俯瞰で見てヘルシーだね。そう、かなこ of the local pints っていうのを完全に俯瞰で見てるというかこういう感じでこう見られてるんだろうな、こうやってケアされてるんだろうなっていう風な見方がみんなしてるというか、ちゃんとで、だからこそそのいい距離感を持ってるからこそ、なんだろう、音楽にもツアーだったりとか、そのバンドライフにいい影響になってるんだなって思うんですよね。なんかいい意味で俯瞰してるかもですね、自分自身とローカルパインツとしての自分は、さっきの作曲の話聞いてもめっちゃそうでしたし、もうね、いい大人だからね。そう大人がやってる大人のバンドって感じします。大人だけどまあでも同時にって思ってパンクの精神を忘れずにですよね。さっきから P を連発してます今回、最新アルバム The First Batch についてちょっと聞きたいんですけども、ありがとう。作曲作詞と、まあ、レコーディングの面でいろいろあると思うんですけど、思い入れに残った場面だったりとか、曲とはもしかしたら別かもしれないけど、レコーディングというかこのアルバムを制作してる中で思い入れのシーンとかってあったりします？難しいな、いっぱいあると思うけど、いっぱいあるから、全然1個じゃなくてもいいんですけど、じゃあピックワンですね。まあピックワンじゃなくてもいいけど、なんかこういうのあったなみたいな。そうだね。でなんかこうみんなに聴いてほしい曲っていうのはちょっと後から聞くんで、別にこうビハインドシーンズ的なこう、作曲してた時とか作詞した時のこう思い出というか。先どうぞ。じゃあ私から、なんかローカルパインツに入ってからその自分だけでできない曲ができるようになったって話をさっきからしてると思ってて、その象徴的な手法がスクラップ&ビルドなんですよ。
ほう、もう完全に今作った曲をぶち壊して、もう一回一から考えてみようっていうのをもうねボーカルからしたらもうって思う苦しいですよね苦しいですよねふざけんなみたいなやつなんですけど、やった後はやってよかったなってすごく思うことが多くって、スクラップ&ビルドしてるってことはやっぱまだ中途半端だからっていうやり方をした最初の曲がそれこそ「チアーズ」なんですよね。じゃないだってなんかもっと全然違うメロディーがあって、これは最初のそのあれだね手法の取り入れた曲だね。大平先生にそう大平先生入ってきた多大なるサポートいただいて、すごいでもご失礼してるそうでも自分たちの手の内を見せることになるんだけど、その打開法として我々はワードバンクという手法を取り入れて、この曲に対して全員がどう思ってるかっていうのをこう単語単位で集めて、それが打開策になって、でそれで一回スクラップしてこれを元にね、そうだワードバンクやった最初の曲だ。そうですでもう一回じゃあこの雰囲気ならこのキーでこういうコード進行でもう一回書いてみたらみたいなのでやり直した最初の曲ですね。しかも最初はふざけんなと思ってましたけどあれはもう1曲目だしねちゃちゃ入れると本当ね歌作ってぶっ壊される、もう本当ねそのネガティブな気持ちっていうのは俺はよーく分かったあなたが一番分かってるかもしれないですよね私すごいピースな顔でちゃんと受け入れてる方だと思う。大人が対応されたからねそれをちゃんとねそれをかなこがねできた人でよかったよ。そうなんだだからこれかなこちゃんじゃなかったら絶対できないけど一回行ってみようっていうんで結構毎回やってる。いやでもそこはねその我々がいかにパンクかっていうとこに立ち戻る部分でもあるんだけど、やっぱアートとして上質なもの、みんなにとって伝わるものじゃないとダメだなっていう点で、かなこのメッセージっていうとこ一回因数分解して、でもこれはこういう風にもみんなにとっては捉えるよねっていうね、その広がりをすごい求めて。すごい嫌だったけどね。すごい嫌だったよ。ソングライターとしてはやっぱりそれはねそれがでもやっぱ今のね聞いてくれてる人の笑顔になっちゃってるんだよ。そうですね。でそれを分かってるバンドがいて、でも言わないとっていう選択肢をするバンド、そうだね。でそれを受け入れる。でもものすごいいろんなそこでこうぶち壊れちゃうステップがあるのに、ちゃんとそれクリアしてるからすごいなって思う。そうだね。すごいのよ。で今だったらもう以前よりなんか逆に私がそれを見越して3パターンぐらい作るようになって最近はその1曲目のスマートになったねウェルカムトゥチアーズクラブ、こういう世界観を表したいんだと。玉数ね。方向性は3つありますよね。そうかアウトプットがめちゃくちゃあるんですもんね。そう増えてくるからなんか A 方向と B 方向と C 方向どれがいいみたいなのでなんか決めて割とそれをすんなりいったっていうのはこの1曲目のオープニング曲ですね。3方向ありましたよね。あったね。うわすげえ。1曲目ウェルカムはね。自分歌詞を例えばそのリリックの仕事で他の人の曲を書いたりとかするんですよ、英詞をね。その時はパターンっていうのはありえるんですよ。自分の曲で何パターン書けるってまたパターン作りね。全然違う話だしそこの1個のパターン作るのにもう精神とか全部もう削ってるから、そこがノーって言われたらもう I have nothing なんだ、もうないですけどどうしますみたいな。すごいのよ。本当かなこさん自分削りとあとプレゼンがあるのよ。なるほどなるほど。自分削りとその中でパターン作りでメンバーに対してプレゼンをしてくれるんですよ。すごいでしょ。かなりねもうね天上界みたいなレベルのことをもうねさらにね姫扱いされてるって言われてましたけど、多分みんなからしてみればいやマジありがとうみたいなところもすごいのよ。本当にゴッド的なところあると思うっすよ本当に。そうだね。チアーズ13曲目に関してはその感じかな。13曲目のチアーズがそうなってて、が一番そのスクラップ&ビルドの象徴的な2曲目に出したんですけど、そういう意味ではすごい思い入れのある曲ですね。なるほど、めちゃくちゃ面白いね。ちゃんとストーリーしかもアルバムを締める。そうだしコロナの時に書いた曲だから開けたら乾杯しようって意味もあるし、なんかデビューの時の思いが全部詰まってるって感じ。そうだね。冒頭のその話に戻るけど、乾杯できなくて辛い時期もあったよね。その時は
出した時はまさにまだ辛かったよね。そう、歌の中で「Now we all live in the different world」って歌ってて、はいなんかもう別の世界に「We've been kicked out」とか歌ってるから、なんかもう全然違う場所に放り出されているって状態からスタートしてる、意外に暗い曲なんですよ。ですよね。そこから入ってったら、どんどんその沼にはまってしまうみたいなイメージではあるけどもってことですよね。そうでもサビに持っていくときに「Pray for the crazy days」We're Pray for the crazy days CD 開ける？歌詞カード見る？ We're bringing back to life そうだよ。 Wait for cheers to そう you だだからそれが終わった体でも話してるんだよね。そうその世界でサがね。ビではもう終わってるっていう世界なでなんるほど。めちゃくちゃいいですね。ちゃんとその終わりでも書いた時は終わりは見えてな。ないでも来るだろうと思って書いた、いやそれは俺にないスキルだ。なんかそこまで緊急事態宣言中の曲なんでそうだね。そこまでポジティブなんかこう安いポジティブじゃなくてマジで思ってるもの本当にこう I want to がすごい強い。これだって2021年に書いたそうですそうでねすそうですそうです。うわーちょっとなんかグースパンプスしましたよ。うわーなんかなるほどと腕が出てで誠は、やっとね誠もチーズ俺はね、サウンド面の話になっちゃうんだけど、3曲目の IBU って曲があって、IBU これはね、まあクラフトビールの用語で、苦味の単位、世界基準の単位があって、はいインターナショナルビタネスユニットはいっていうのがあって、それとIBTU っていう IBU で歌詞で言ってますね。そう、その恋愛と苦味とっていうこのちょっと二足のわらじではないんですけど、なるほどダブルミーニングをやっていて、でそれは歌詞のだったりテーマの部分だけど、俺的にはね、俺めっちゃジミートワールドとか、ディアタリスとか好きで、そういうバイブスを俺しかも前のバンドでベース弾いてたんですよ。ギタリストになって初めてなんかこう自分のギターを弾けたなっていう曲で、でもちろんギターソロとかもあるんだけど、そのなんかいろんなギターアレンジですごい好き放題やれたなっていう、なんか俺のギターが聴ける曲になったなっていう。そのちょっとその昔のジャンルで言うと、昔の誠のサウンドもありつつ、この新しい、新しいバンドのサウンドとちゃんとフューズしたルーツを感じれるってことだし、俺って一貫してこういう音楽が好きだよなっていう、ものを落とし込めたなっていう曲になってます。ちょっともう一回聞いてもらっていいですか？もう一回ちゃんと聞いてもらって。でも誠さんがギターを表現するときにローカルポイントのギターはちょいダサじゃなきゃいけないってよく言ってるじゃない。なんかで、それが一番象徴的な曲だった。そうだね。ちょいダサとはなんか歌えなきゃダメじゃんみたいな。なるほどなるほど。ダサいって俺フックだと思ってて。ドゥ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 ーンドゥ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  GTO になるどういうことっていうなんかそのダサさとなんか俺の好きなそのなんかいろんな今言ったようなチミートワールドだったり、その2000年 MTV バイブスをすごい落とし込めたなって自分ではそう思ってるっていう曲です。いいね。すごいそれを感じた。みんなこうちゃんと作曲にこう携わった作品だなっていうのがすげえわかる。大平さんはどうですか？俺のそうレコーディングをしたとしてしてた中で、例えば曲じゃなくてもいいけど、そのなんかこうなんていうの、その時に撮った時とかエピソード。そうでもね、桜ブロッサムやった時は桜ブロッサムそうですね。夏い。なんで俺の曲撮るの？俺これからその曲の話しようとしたのに。違う曲ですよ。いやいやそう俺も俺だ。そう裏話みたいなところで言うと、その今まで自分でもそのバンド経験の中でしなかった作曲のプロセスだったし、多分みんなもなんかバイブスがピキーンってなんかこうピキーンってこうなんかなったんだ。なったの。あれが一番辛かったかもしれないな作曲。多分最初にあって全部もう歌が全部あって、それもうスクラップ&ビルドっつうかもう完全にね破壊したんだ。一回一回ね野ざらしにして、でミーティングしてたんだよね確かね。でその時に一から行ってみようっつってリファレンスだっつっていろいろディグって、で全部みんなの頭の中で溶かして、でもう鼻歌からポンポンポンって
1時間ぐらいでできたんだよ確か。そうですおーね。すごいですとしてはね。歌詞も歌詞調整はも全然違う歌詞がもうできてたんですよ。桜ブロッサムは歌詞までできてて、もともとずっずったずっずっただったんです。ずっずった縦乗りだったよね。ずっずったってえいうリズムなるで、ほどもう結構もうできてて、そうできてた状態でいやってなってもう What? みたいな、もうなるほどなんか本当にってなったけど書き直してよくて、結局桜ブロッサムが一番なんか R&B っぽいというか自分のルーツに近い曲ではあったりするんで、すごい良かったとは思ってる。 This is my favorite song ありがとう。で Why？理由が俺このアルバム聴いてた時に俺の中でのローカルパンツのイメージがあったんですよ。おー例えばヘイジーだったりとか、うんうんその PV とか見ててとかクラフトビールフェスっていうイメージがあって、うんうんでその前のハープナウンぐらいから、うんそのなんだろうストーリーがちょっと変わってったな、そのアルバムの物語がどんどんこのちょっと変わってった、そのハッピーではあるしポジティブではあるんだけど、デイからどんどん夕方だったりナイトになってるおーなって思ってて、でハープナウンとかはすごくこうもうそれこそここがすごいイメージに浮かんだおのークラフトロックが、うん夜でみんな遊びに来て、いろんなこのシーンが、でその後に「桜ブロッサム」って曲じゃないですか「桜ブロッサム」俺の中では春ですごい桜が見えて花見のイメージだったの、でお酒、合ってる合ってる、うんなんだけど蓋開けてみたら俺の解釈っすよ、うん。夜桜だったの。あ合ってるおー合ってる。で合ってるよ。夜桜でしかも昔のことを思いながら、別になんかみんなじゃなくて一人で缶飲みながらあそうそう、合ってる歩きなが合っらてる桜を見ながらああいう思い出があったなっていうのを思う曲だったの。要するに俺の中でローカルパインツの中で夜の曲おーがまさか桜ブロッサムっていう名前の曲だと思ってなかったからあーめっちゃ食らってそこをでありがとう。知らなかった部分のローカルパインツがすごく見えた。音楽もそうだ、音楽もミュージックリーもちょっとナイトというか夜の雰囲気であ夜桜かと思って、で俺もノスタルジアおじさんだからノスタルジア大好きだからそういうのやっぱ食らっちゃうというかで、最初がその学校に入ってフェンス入ってすごくなんかこうシンプルプランの I do anything みたいなあの感じもすごいしちゃって、だからなんかこれ持ってかれましたね俺。これねありがとう実話なんですよ。マジ？話しちゃったこれそうこれねうわちなみめっちに中目の夜の桜をイメージして書いてるんですけど、はいはい私出身が宇都宮で多分あれですよね Yeah we rode the bikes snake into the そう school そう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  jumping in the pool at midnight は本当にやりました。マジ？実はもっと好きになるわ。親友がいて今はその子は地元に住んでいて、近所に住んでたからいつも一緒に帰るし悪いこともしてた、いいインタビューだ頭悪いからもうバカだからその子はいはいはい。で夏休みに2人でチャリで遊んでて誰もいないんじゃねえか今学校って言ってで本当にすっぱだかでプール入ったことがあるんですよ。やったよね。やったよね。そういうメモリーがあだからスるんですね。ネーキングってスネーキングってガチなんだ。ガチですあれただ作り上げた物語じゃなくて、でその子に向けた曲です。でやっぱ俺エモ好きなんですよ。エモいのが食らっちゃうのよそこのれ。曲はでそう結構確かに剣っぽいかもね。うんすごく剣よりかもそうね。で今宇都宮に帰ると私実家は宇都宮にもうないんで、誰かに迎えに来てもらわないともうどこも行けない状況でその子がいつも迎えに来てくれるんでこれはその子に向けて書いた曲です。なるほど。 Yo that's crazy。ボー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 もっと好き本人にも言ってるしああなるほどあなた知ってるんですの曲だよねっ。てそういやめちゃくちゃ今すごい2人のママなんでいい話だな。いやーまさか自分その話とかももちろん知らなかったしさ実は俺桜ブロッサム好きなんだよねっていうのは毎回大さんの話したけど、まさかそのレコーディングでそういうちゃんとこう意外とその中でもみんな合致して新しいもの作ったっていうのも知らなかったし、もう一リスナーとして聞いた時にビリビリってきたのが桜ブロッサムだったから、嬉しいなそう my favorite song うちの一番締めっぽい部分ですかね。あそうかもでもねいやー sadness じゃないのよ。そうなんだよそうそうもうだって今もなんかめちゃくちゃ会えるわけじゃないし、まあ、目に連絡取るわけじゃないけど、
めちゃくちゃ仲いいってお互い思えてる。なんか私結構心配性なんで、はいはいはい連絡の頻度とか会う頻度をすごい心配するんだけど、この桜ブロッサムを書いた子はどんなに間が空いて会わなくても連絡取んなくてもずっと同じ気持ちでいられる子で、なんかすごいあったかい曲なんですよね。なるほど。あやえちゃん見てる？見てる。あやえちゃんそうだからなんかアートワークとか見てもやっぱりこういろんないろんなグリーンの中のホップだったりのいろんなシェイドが見える、ちゃんとこのグラデーションがあるアートワークだったりとか、だから一つの例えばこうローカルパインっていうと PV 見るとハッピーでフェス系のバンドなんだっけっていう一面もあるんだけど、アルバムっていうものをこう書いてみるといろんな時のビールだったりそのいろんな季節のローカルパインツが見れるからなんかこうすごいアルバムアートも合ってたし、やっぱ音楽好きな人が書いてるっていうのがすごい伝わってきます、ありがとう。多分後に公開されるさ、そのクラフトロックブルーイングの部分のインタビューでも言ってるんだけど、ビールにはエモうまいっていう味があって、言ってたね。これは、音楽サイドからのビールのエモうまいを表現した曲かもしれないの。なるほど、そういうこと、なるほどね。だから実際のビールのエモいっていう味もありつつ、それをちゃんと情景だったりね、そうビールをエモい状態で飲んでうまいっていうエモうまいもあるし、ビールから入ってそのエモうまいっていうのもエモくなるみたいな味発信のね、これ情景発信なんだけど、でこれ余談なんですけど、この桜ブロッサムっていうのはクラフトロックブリューイングで実際に売ってる春のビールの名前、なるほど。作るピンク色のビールでうわ桜ビールのね、素晴らしい。シングルとしてクラフトロックのビールから着想を得た曲は唯一この曲だけかな。全部つながってるのよ、全部つながってる。全部つながってるのよ、やば。いやめちゃくちゃいいっすね。ちょっと最後になんかねいろいろ話聞いてもっと行きたいんですけど、でもねどっかで締めないといけないんでありがとう。このままだったらね、しかも酒も入ってるしもうどんどんいけちゃうんですけど、ね朝まで行っちゃうねこれね。締めようか。そう最後にちょっと聞きたいんですけど、今後の、ローカルパインズやりたいなというか、ここを目指したいというか、これをやりたい、フェスでも音楽でもアルバム何でもいいんですけど、今後やっていきたいこと何か一つファンに向けて教えてくれればなと思うんですけど、何かありますか？はい、来年の動きとしては、今年結構せかせかとたくさん、ライブハウスも、お店でも動いたので、改めて、ビールと、音楽と橋渡しとしてっていう動きでいろいろ今計画してます。その中でお店のライブっていうのは、我々、第4金曜日毎月ね第4金曜日ライブを企画してるので、それをやりつつ新しいいい曲っていうの、ビールに合う曲っていうのもたくさん書いていきます。それにちなんで何かありますか？なんか私はその今回のねケンさんと一緒に喋らせてもらったのを含め、なんか今までの音楽を作ってくれた人に対してのなんか恩返しができたらいいな来年はってすごい思ってて、なんかわかんないですよ、誠さんがねすごいその爽やかなバンドやってんじゃんっていうのは超ポジな意味もあれば、もしかしたら揶揄してるのもあるかもしれないなってぶっちゃけ思ってて、でもふざけんなよみたいなパンク精神も持ちつつ、逆にそれをめっちゃリスペクトしてくれてる人とか、応援してくれてる人もめっちゃいると思うんですよ。でそういう人たちに恩返しができるようなことがしたいし、それこそハーネームを聞いてくれてた人とか、昔の誠さんを知ってる人にもう一回自己紹介する年にしたいなって思う。そうだね。なるほだるほどね、だってアルバムもできたし自己紹介する名刺はもうできたから、こういうものですけれども何かもう一回すごいやりたいから、本当にさっきも話してたけど誠さんの今までのつながりのバンドの人と一緒にやれたら、やらせてもらえるなら嬉しいし。そうだね、ケンの友達ともさ、これを見てくれるさ、多分ただのリスナーだけじゃなくて、なんか友達もすげえ見てると思うんだこれを、そうそう、なんかその変わらないスタンスで一緒にライブしたいし、なんか逆にこう誘ってほしいし、我々はオープン、そのスタンスだ。そう大きなテーマで、クラフトビールと音楽をつなげる活動っていうのを来年も変わらずやっていくので、やりたいなって、なんかフレキシブルにできることがあれば言ってくださいって感じかな。いや素晴らしいです、本当になんかそういう意味ではイメージ通りだった
面もあるし、そのイメージをどんどんこう上にもっとディープに、上なんだけどもっとディープに知れたような時間でした。本当にありがとうございます。ありがとうございまありがとうございました。 Everybody, that was the local pints, man. Thank you. 乾杯。乾杯。乾杯 Cheers. Bye. ありがとうございました。話したね。これはですねちょっと色濃いんですけどクリスタルモルトって言って濃いですね、確かに。うまそうこんな感じのこれもいいですか？はい